リーセリーセリーすわやのおんちゃんみよんピカーン眠い。先ほどこの左にいるガキンチョに呼び出された2人です。ふざけんなー、ふざけんなー、ドッキリだー。こんな時間を仕掛けられました。そして上でもう1名発水しています。で先にね、一番先にもうタタタって上がって寝る、寝に行った。寝るわ。まあ、ガシャーるけんね、はい、ということで、そんなキラちゃんにドッキリを仕掛けていきたいと思います。イエーイ。ということで本日の企画、寝ている人の横で焼肉パーティーしてみたー。ジュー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 ジもうなんか起きてたんですね。実際ここはもうなんかなんだかんだ喋ってね、なんでちょっと急に思いついたんで、はい、焼肉パーティーしていきたいと思います。なんかね、マックスいたよね。なんて贅沢なやつ。なんて贅沢な、嬉しい、ね、そんな贅沢な暮らししたらあかんやろまだ。まあでもいい肉食いってますか。やったー。なんで、あの上で寝てるんで上でやっていきたいと思います。はい、さすがにさ、匂いと音でもすぐ気づきそうじゃない。だってってことでやっていきましょう。しょーい、やっぴゅー。友達に寝たんですよ。そしたら弁当箱を持ち出して、
リビングの隅、四隅をこう歩き始めて、え、怖気がついたら寝 寝てたらしくて。でも今はそういうのほんまにしちゃいないけど、うん、一回起きたら白目向いてますすげえ綺麗に白目向いてる行く本日の目玉商品、大胆に焼いていきましょう。うるさいじゃないんですよ。いや、イオンがうるさいから、リコうるさくなって、もう一回って。あー、バッタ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 。あ、リコン、リコン、なんか開いてる。え、てか、なんならさ、これ全部さ入れてもさ、ちょっと開かない。これ、どけたら全部入れるか。全部入れる。もっといい肉食いたいな有名になります。頑張りましょう。お前の焼肉行ったこと1回しか行ったことない、この人生で。え、どんなこと。牛角とか行かないの。あきらちゃんとエキップと行って、その牛角は初めて、人生初めての焼肉で。焼肉屋さんに行かないの。今まで何、でも家でこういうの、これが普通だと思ってます。あ、そういうことね。あ、家で焼肉するってことね。気抜けてくる。あまりがさ、ちょうどさ、あきららの方に来るの、あれ心配。こっち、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 あれ。あれ、危ない。これあげる。よ、あお、よ、あお。ちょっと。もういいこれ。お、いたい、いたい。こういう。起こしてあげましょう。起こしてあげますか。ちょっとキラが本当にね、寝てる場合じゃないですよ。みんなでこれ最後の、最後をまとめて焼いちゃいましょう。もう全部入れちゃおう。切ってます。もう全部焼いちゃおう。いきます。吐きそう。朝肉
赤焼肉、まみちゃんが合わせてあげるよ。怖いって怖いけど。はーい。あー。あーやばい、おー。タレが。タレがタレ。わけわかめ。わけわかめ明太子。うわー。勝ってな。めちゃめちゃ良いですか。あ、でも朝一に肉いけるタイプか。いけるけど、あー、なんか今まだ全然状況が把握してない。焼肉してましたもん、ずっと。なん結構やってるな。もうここからいいスクールライフにしましょう。学生同盟。てかスクールライフハウスで寝るとね、結構ドッキリ仕掛けられるよ。そう、全然しっかり寝てたわ。ガチ寝の顔やった。うん、ガチ寝。うん、可愛かったね。なんか世界が見えてきたわ。朝ごはん一緒に食べよう。そうしよう。逆になんでみんな食えんの？なんでみんなこれ食えんの？え、逆に元気になっちゃったあの時間に。なんでなん？私ら寝てないからさ、もう。そう語り明かしてた。これマジで起きてこんへんから、うん、そうちょっとドッキリしようかなって思って、うん、急遽安い肉しか売ってなかったんですけど、安い肉やめてきました。何この半額大切感じだと思う。いや、なんかめっちゃ雨降ってんなと思ったの。ああ、なんか、なんかめっちゃ雨降ってんだろうな今日と思ってて、若干、うん、まあいいや、まあ、めんどくさいな行くのと思って、うん、本当に匂いがいるって。え、だって寝とった時にさ、うん、もう鼻のところまで寸前にお肉近づけてたりしとったんや。え、ガチ？ガチで寝とったんだけど。全然口開いたままやった。いや、口開いたまま寝てたよ。え、だからさ、なんかさ、半身やからさ、え、起きてんの？え、起きてる？でもさ、ね、動きてねえへんから。ガチで寝てる人間の動きよ、それ、ね、ガチで寝てる人間。すごいガチ、気持ちよさそうに寝てたね。めちゃくちゃ気持ちよさそうでしたよ。しゃくぞ、じゃあ。じゃあ、食べます。すげえ。食べますから。いけるタイプか。じゃあ、なんだ、お腹すぎて何だったの。お、いいね。これから箸ないわ、うちのたまに箸なかった。あ、動いちゃうんですか。動いちゃう。じゃあ、ドッキリ大成功ってことですか。いや、もうよ、大成功でした。いや、確かに寝起きで、うんうん、やろ、焼けてる匂いは焦る。いや、あ、死んだと思って命今日で、ね、なんかうち最後に見るものメンバーなんやと思って。いや、それは言わないよ。喜んで、喜んで、喜んで。今日のドッキリ大成功でした。この動画めっちゃおもろいやん。肉食いたいと思った人はいいね、コメント、チャンネル登録よろしくお願いします。あ、びっくりした。でも眠くなってきたな。いや、ねね、うちは逆に今起きたからな、マジで。はい、一緒にいてや。ということで、また明日の動画でお会いしましょう。バーイ。また見てね。バイバイ。バイバイ。バイバイ。よし、食おうぞ。ウィーウィーウィー。食うぞ、学校行くまで。いただきます。いやよ。イエーイ。